もう最後なの？皆さんも足疲れてきたんじゃないですか？もう最後なの？まだ大事だよ。寒いと丹田に力が入るんですよ。まだ大丈夫だよ。それでは聴いてください。ラストドライフラワー。私じゃなくていいね。ない二人だし、気づけばばかりしてさ、ごめんね。ずっと話そうと思ってた。きっと私たち会わないね。二人きりしかいない部屋ってさ、あなたばかり話していたよね。もしいつかどこかで会えたら、今日のこと笑ってくれるから理由もちょっと話せないけれど、あなたが眠った後に泣くのは嫌。されることもないし、私ばかりなんてこともなくなった。あんなに悲しい別れでも時間が経てば忘れてく。新しい人となら君はちゃんとうまくやれているのかな。もう見たくないからさ、してこないでほしい。都合がいいのは変わってないんだね。でも無視できずにまた少し返事。声も顔も不器用なとこも多分今も嫌いじゃないの。時間が経てばきっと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 色あせる。光にも物が揺れる。きっと私もどうかしている。暗闇に色彩が浮かぶ。赤き愛色が胸の奥。ずっとあなたの名前を呼ぶ。好きという気持ちまた変わる。声も顔も不器用なと
ざいます。